やっていきましょう。第5話、嬉し恥ずかし夏休み桜大戦2のね、実況をまた今夜もやっていきましょう。どうもアザラシです。第4話は、カシャとかいう小物がね、ケチョンケチョンにされて終わり、コーランとマリアが合流して、いよいよ桜大戦のメンバー、花組のメンバーがね、勢ぞろいという感じですね。総勢9名かな、多いわ、大所帯、花組9人、大所帯。椿くん、お疲れ様でした。めっちゃちゃんとボイスがついてる、ここのところ。事務局と売店の掃除。あ、夏休みなんですね。なんで夏休みがあるの。あ、夏休みってイメージじゃないよね。高校とか中学とかの夏休みのイメージじゃないよね、きっとこれはね。大神さん、あら、私来月から任務で帝劇を留守にするんです。あらあら、それはもう、その間は代わりの子が売店を担当しますから、はあ、よろしくお願いしますね。椿くんがいないのは寂しいよ。それは、なぜもごもごする。ごめんなさい大神さん、極秘事項なので。それは新桜大戦が発売されましたね。発売から1日経って、前回の動画を上げた時点ではまだ桜大戦が発売されてないというところまでの段階で動画撮ってたんですけど、今日はもう発売されたのを知った状態でなんですけどね。まあ南J とか見てるといろんな意見があるなっていう、まあいい意見もあれば悪い意見もあるっていうね。まあでも時代だなっていうのは感じちゃいますね。昔だったら桜大戦が上がったからといって、そのね、なんかこうこういった意見とかああいった意見とかっていうのを共有は、お、あれ、ヨネさん帰ってきてますね。社員帰ってきて、共有することってなかなかねなかったから、自分が面白いと感じたかどうかが全てではあったんだけど、今は何だろう、まあ、よくあるコピペとかでもそうだけど、映画がとかあってさ、すごい自分が面白いと思っててもネットのレビューとかを見てなんかひどいこといっぱい書いてあったり、あの荒探しみたいなところでここが良くなかったっていうのを見るたびに、だんだん自分の心の中でもいい映画もなんかだんだん良くないって感じちゃうみたいなね、コピペあったりするけどさ、なんちゅうかなんかのね、なんか今だからこそこういいものもいいと受け入れられないっていうのもあったりするのかなと、やってないけどね、うん、あったりするのかなって思ったりする。すごいつまらねえなって自分が思ってるものも、なんか多数派の意見によってそれが面白いようにねじ曲げられて捉えてたりしさ、で実はつまらないと言えないみたいな空気があったり、要はまあ自分が面白いと思うかどうかが大事かなとは思いますけどね。大事かなって思うっていうか、そうだ、何か、いやダメだ、あの色がちょっとあれかも、色がちょっと待ってよ、色がちょっと明るすぎるかもしれない。これ前回の、ステージが夜でめっちゃ暗かったからちょっといじったんですよ、画像の調節で。これでね、こういうことやってるんですよ、裏でちょこちょこ。多分これ128だったんで、これ128まで落とせば多分ちょっと鮮明、まあ、多分こんなもんかな、多分ね、鮮明度上げたような気がするな。これ裏側を見せていく、そこはカットすればいいんだけどね。カットすれば。どうすか、ちょっと暗くなったね。小さいこだわりだけど、絵作りを大事にしていきたい。こんだけ荒い画質でもね、結構こだわって絵作りしてるんです。絵作りというか色作りかな、色合いかな、うん、どうしてもねパリッとした線にならないのがちょっと気になるところではあるんだけどね。これパリッとした線にね。第5話、嬉し恥ずかし夏休みってことだね。夏休みですよ、今冬真っ盛りですけど、夏休みほんとね失敗してるよね、今年の動画の上げていき方が。夏休みにこの動画上げるべきだよ、冬真っ盛りに上げるんじゃなくて、なんとかね、なんとか年越しぐらいにこの桜大戦内でも年越しまで持っていきたいけど、厳しいんかな、厳しそうだな。マリアの服、いやーかっこいい、かっこいいよ、
これあんまり褒めてないんかな。かっこいいよ。でもかっこいい女の子っているよね。かっこいい。うん。そういうのもありだなって思いますけどね。かっこいいもありだなって。逆になんかすごい、なんか可愛さで、なんかこうアピールしてるみたいなのって、なんか、あるところを境にして、非常にこう、見苦しいっていう思わない。あるところを境にしてね。かっこいいは突き詰めていってもまあ OK なんだけど、かわいいは突き詰めるとあるところを超えると急にこう魅力がこうガクンと減るみたいな、いいなと思えなくなるみたいなね。ないかそんなこと。女性目線だとそういうこと絶対ないか。かっこいい男だけどかわいいに触れて、かわいいが過ぎるとかっこ悪いみたいな。分からん、女性目線は分からんけど、リューチェルみたいな。リューチェルが可愛いは違うんか、分からん、分からん。熱海、お熱海だ。へえ、熱海行ったっすよ、今年の夏休み。夏休みじゃねえ、今年の夏に。あ、熱海行きましたね。熱海行ったっつか、熱海に途中下車したってだけど、乗り換えのためだけに。ありがとうございます。全然話聞いてなかった。うん、途中下車しましたよ、熱海ね。うん、温泉の町だなっていう印象あるし、確かに海近かったけど、まあ、駅から降りて数百メートル歩いただけだから。飯も別になんか特に買ってないな。コンビニで買っただけかな、うん。そういう意味じゃまだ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 日本全国行けてないなって気がするね。いろんなところに行けてないなって。夏休み和やかですね。この非常にまったりとした桜大戦2の中の時間が割となんか出来上がってるというか、でもなんか覚えてるな、この後どういうことがあるのか。なんか1回しか多分プレイしてないような気がするんで、1回2回やったかな、いや多分1回だしかやってないんだけど、それも多分何十年、何十年じゃない、まあ、10年以上前にやってて、なんか覚えてるもんね、頭の中に、記憶の中にね。この後どういうことが起こるのか、なんとなく。1時間か、1時間ブラブラするか。でもこういう、これでどこに行けばいいかはちょっと分かんないんだけどね。これでどこに行けばいいかはね。とりあえずさくらくんのとこ行ってみるか。さくらくん、あっでね、1時間ブラブラっと。お、こうなんじゃないですか。そう、新桜大戦で思ったんだけど、桜大戦普通このパートボイスなのね。だからこういう文章が流れてる時って、あ、角の子に行くんだって。ついていこう。ここで字の文流れてる時、文章流れてる、あ、字の文でこういうパートでは音声が、声がないんだけど、ボイスがついてないんだけど、新桜大戦もボイスついてない部分があるっぽくて、見てるとね、プレイ動画みたいな、ちょっとだけさせてもらった。ちょっと見た限りね、身振り手振り結構大きく 3D のキャラクター動いてるにもかかわらず声がないんですよ。こうやって2D の画面で、でなおかつこうやって立ち絵が1枚がこうやってバッと出て、それで口動いてるからなんかだけど、まあなんとなくこれもうもはや受け入れられてんだけど、こういうのはね。だけど 3D で身振り手振りされながらも声が出てないと違和感がすごくて、セガだからなのか、龍が如くでもそうだったかな。ね、あ、色、あ、だからね、そう、気になるなって、すごい気になるなって思います。 3D だからこそなんかすごく思っちゃうみたいな。黄色です、好きな色。本当は黄色好きじゃないかもしれないんだけど、黄色好きって言っとく。黄色は集まるとなんか幸せな気分になるような気がしない？黄色って。Twitter のアイコンとかさ、すごいバーっと黄色が多いなーって瞬間は、なんか幸せみたいな。
でも 黒がいっぱいだったり赤だったりとかそんなのがアイコンがいっぱい並んでたらさ、なんかちょっとこう重々しいじゃん雰囲気で。黄色のなんか可愛いのがいっぱいの世界を作っていこうと思います。まあ、自分のアイコンも黄色いんですけどね、バナナじゃないよね、おなじみのツイッターのアザラシアイコンです。どうぞフォローしてください。フォロー待ってます。言ってもフォロワー増えないけどな。さあ、スミレの部屋に行きましょう。黄色くされたのにも由来があるけど、まあまあまあ言う語るほどのことじゃない。あら、スミレ君もいるじゃないですか。スミレ君肩出してるだけですげえエッチく見えるから、肩もだし胸の谷尾だし、もうほんとこいつそんなあのセックスアピールしなくてもさ、普通に可愛いんだからさ、普通に可愛いんだから普通のお茶の道具、ほう普通の格好でいいんだけどな。すげえ枕初めて入ったんじゃない部屋、えらい部屋だぞこれ。クイーンなんかプリンセスベッドみたいな、プリンセスのベッドみたいな、なりきん。いつもと違う枕で寝ても平気ですの？いや平気だね、余裕だね、いつでもどこでも寝られるよ。なんなら俺コンクリートでも寝られるもん。おお、まあまあ上がった。それ海軍の人間がさ、自分のベッドでしか寝れないよとか情けないよそんな。はい、ちょっとなんか好感度がなぜか上がる、なぜかまあ普通のことをしたまりです。あとはいいかな、いいんですかね。ちょっと楓さんに挨拶していこう。ちょっと楓さん、あの留守をよろしくお願いします。留守を頼みます。いるか。あら、尾上くん入ってどうぞ。あらあらあら、なんか作業中でした。あやめさんのことを聞く、なんだこれは。いろいろと、あ、話長いやつ、え、急にいきなり重い話を。富士に連なる私たちの家系ではない、何のこと。思ったの、帝都の平和を守るという姉さんの意志を継ぎたいって、私自身のためにもね。はあ、随分あっさりしてたな。はいはい、一緒に頑張りましょう、姉さんのため、みんなのため。雑談する、なお雑談をしていく。外は日差しが強いですね、この調子だと午後はまた暑くなりそうですね。9時半から中庭でトマトを収穫する、ほう。有益な情報をくれるね。なんか部屋に戻ったらキネマトロン使っていろいろなんかあのラジオみたいにしてできたら気がするけど、なんかあるかな、あれ使うことで。ありそうだな、イベントとかありそうだけど、ちょっと分かんないからやるとこ、時間どれくらい来るか分かんないし。こっち側から回っていって時間長、これ20分ぐらいうろうろすることになるぞ、下手したら。20分じゃないな、時間経過的にさ。あ、押しちゃった、時間過ぎてない。これ一応見えてるんですよ時間はね、ここのところの録画中何分、今14分、録画開始してから14分だって。20分ぐらいに収めたいけど、このロビーを裏うろうろ、ロビーじゃない、そのマップをうろうろしてるので20分はちょっと時間使いすぎじゃない、そんな気がするわ。とりあえずブロマイドを買います。うんー、誰がいい、さくらくんの夏服、あ、持ってる。あー、じゃあこうなんで、はい。椿と話す、椿くんも夏休みなんですか。あ、そんなかわいそうな、そんなかわいそうな、そんな悲しい瞳をしないで。しかしブロマイドを売るだけのコミュニケーション、
はいはい、じゃあね、元気に、お元気に。食堂は誰かいる？誰もいない。格納庫に行ってみるか。多分コーランがいるから格納庫に行かない方がいいか。いや、格納庫に行かない方がいいな。まず先に中庭に行く。中庭でコーランと出会う。いないじゃん。レニー、何してんだ。また犬と遊んでるのか。めっちゃコメントポンポン飛ばしてるな。ちょっと時間が焦ってる。少しは慣れたかい。慣れる。別に。何にって言ったんかな。別に。今話題のサージエリカ、リスペクトしている。前回も言った気がするけど、白いのがまだおるな、庭に。中庭でさ、トマトを取るって言ってたじゃん。やり直したくなるな、ここまで来ると。あ、いた。あ、いた。おーい、コーラ。おーい。おーい。朝っちゅうてもやっぱり夏やな。あそこにトマトがあるの？ここ？ここトマト畑なの？生き垣っぽいけど。あ、いいとも。いいとも。これミニゲーム来そうな気がするな。キラーン。問題はカラス。今日の動画長いっすわ。長いっすわ。いや。よし。切ろう。多分ここからカラス退治のミニゲームが入るから、そこのパートが、その練習までを動画にしよう。語っていく。これからの動画のなんかディレクションを語っていく。うん、練習しよう。操作練習。ああ、なるほどね。あ、どっちでも。十字キーだろうが、ジョイスティックだろうが、どっちも動く。こういう感じ。あっ。お待たせ。てれれれ。大概難しいぞ、これ。あ、弾はこれか。コーランが運んでる。あ、難しいね。じゃあ次回さあ何個倒せるのかやっていきましょう。今回はここまで。ほなまた。